はい、どうも、スケです。今回は美容水のジメスマッチやっていきたいと思います。後付けでまた話していきたいと思います。こちらは今期間中で、経験値と武器と暗号機が2倍ってことで、まあ自分がこの動画上げてる頃にはもしかしたら終わってるかもしれないですけど、まあその期間中にした試合内容の一つをちょっとご覧になっていただこうかなと思います。で、今回使ってきたカスタムはシェーバーです。シェーバーはね、本当にね、エイムさえ良ければ多分めちゃ最強武器だと自分では思ってます。まあこの試合はね、割とエイムがまだ綺麗に合ってたっていう印象ありますね。なのでエイムが温まってたらシェーバー皆さん使ってみてはいかがでしょうか。まあガーラントとかあるけど、個人的にはシェーバーの方が使いやすいかなーって感じしますね。ガーラントだとやっぱりこうリロードができないっていうのがあるから、そのタイミングでやられるとかありますけど、確かこのシェーバー大口径つけてたかな、ちょっと忘れたんですけど、アタッチメントとしては、大口径ついてたら多分いいんじゃないかなと思います。このカスタム大口径いいっすよって言っとってつけてないかもしれないですけど、まあ立ち回りがちょっとまあ丁寧にしてるつもりなので、まあデスも抑えれてできたのかなとは思います。ただシェイバーがね、その強いですっていうのを言いたいだけなんですけども、でまあこれ一応 PS4 の本体からキャップボじゃなくて普通に視野で撮ってるやつをまたBGM とかつけてやってるんですけど、今回 BGM ね、今時期のガッシュベルのまあオープニングで使われてるかさぶたをね、ちょっと使ってるんですけど、どうですか。今まではね、こう視野機能で使ってる BGM とか、なんか元から入ってるやつ使ってたんで、正直わけわかんねえ音だったと思うんですけど、今回ちょっとわざわざちょっと引っ張ってきて使ってるんで、だからこれからはちょっとシェア機能でも後付けでもこうやって BGM ちゃんとつけていこうかなと思ってます。やっぱり音ある方が普通自分の声だけでもまあいいと思うんですけど、まず BGM ある方が映えるっていうかね、動画的にもこっちがいいのかなと思ってちょっと入れてみました。まあなんか おすすめなのがあったらちょっと自分でまた調べてそれも撮っていこうかななんて思ったりしています。さあ、まあ BO3 もね、そんなにモチベーション高いわけじゃないですよね。BO3 のこの動画出してるけど、これたまたま良かった試合ですね、正直言うと。なんだろうな、最近露骨に回線悪くてめっちゃイライラしてます、正直な話。なんだろう、昔こんなラグくなかった、なんでここ最近クソラグいんだと思ってめっちゃ腹立ってます。生放送だって初めてさ、すっげえカクカクしてさ、自分だけ一品になってさ、見たらね、やってらんねえわって言ってめっちゃぐちぐち言いながらやってますからね。だから生放送あんましてないですね、最近は。で、なんか BO3 全然そのフレンドさんっていうか に教えてもらったんですけど、スペシャリストのピュリファイヤーだったかな、なんかそれ使うとめっちゃ楽になりますよって言われて、全然知らなくてそんな情報、あ、そうなんすねって言って、で敵でいて使ってる人いた瞬間にめっちゃカクカクしだして、はお前マジかと思って、でなんかわざな、初心者のやつが使ってる分にはまあしゃあねえのかなと思うけど、普通プレマスとかになってさ、ピュリファイア使ってると俺どうかなと思うんだよね。まあその運営も運営でさ、なんでラグがあること分かってて直さないんだって思うんだけど、まあ直せないのかな、まあ分かんないですけど、そのラグくなるの狙ってるやつはマジいらねえと思う、本当に。だってカクカクしてさ楽しいってやつなんか誰もいないでしょ。それをなんかさ、狙って俺使ってんのはちょっとおかしいと思う。まあ、しゃあねえんだけどね、言ったところで変わんないし。
でもうラグくなるからマジでやめてほしいっていうのは言いたいです。あーなんかね本当にラグだけは勘弁してくれって感じです。でも10月もねこれ撮ってる動画多分30とかその辺だったかな、29か忘れたけどそのくらいなので、まあ WW2 ももうすぐ発売されますよといったところですね。さあどうですかね、あと何日か経ってで11月3日かなんですけど、11月3日案の定仕事入ってまして、まあ、仕事をもうパッパッパーと終わらせてその日の仕事帰りにちょっと、まあ、予約はもうしてあるのでそれちょっと撮りに行ってすぐ動画撮ろうかなと。生放送できて一番いいんだけどね。でも多分またカクつくのもなんかイライラしてしまうんで、多分動画で撮ってある程度ストックとかできたら生放送とかするかもしれないですけど、基本的には動画で撮っていこうかなと思いますので、またよろしくお願いします。まあ、BO3 から始めた人にとってはね多分あんまりいい印象ないと思うけど、まあ俺的には地上戦からやってるんで、まあ楽しみでありますね。まあ、BO3 に慣れてる人はちょっとやりにくいかもしれないけど、個人的には楽しみですね。昔からやってる作品やってるっていうのもあるので、まあ COD 自体は、楽しんでやっていきたいと思いますので、またぜひとも WW2 出てもよろしくお願いします。というわけでご視聴ありがとうございました。